三浦綾子さんの生誕100年にちなみ、創作活動を支えた夫光代さんとの半生を描いた小説、暖かき日陰、光代日記よりが2022年4月26日から毎週土曜、北海道新聞で連載されています。三浦綾子記念文学館館長、北海学園大学の教授でもあります田中綾さんが、光代さんが残した日記の研究成果をもとに書き下ろしています。私はその挿絵を担当しております。約1年間の連載です。三浦綾子さん生誕100年、北海道新聞80周年を記念した共同企画ということです。今年は旭川市市政施行100年の年でもあります。毎週土曜日、皆様どうぞお楽しみに。過去の回は同心電子版でも読むことができます。